はい、皆さんこんにちは、きょうぺいちゃんです。今回はですね、レオママさんと初フレンドバトルやってます。で、まあ1戦目終了しまして、次2戦目です。今回ですね、使うパーティーは1戦目と前衛は一緒になります。基本自分この前衛が、多いです。必ずパーティーのどっかに必殺受け側作んないと安心できないですね。で、アタッカーは、とどめきちゃんです。はるくパパさんが、きょうぺいちゃんスペシャルと呼んでるパーティーです。これでやっていきます。さあ、2戦目はどんなパーティーでしょう。ドキドキします。レオママさんお願いします。お手柔らかに。ほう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 、ジバエスの速射パーティーですかね。クローにお祓いしたいんですけど、下げた瞬間に花坂とか攻撃されちゃったら嫌なんで。なかなかお祓いがやりづらい。これ打ち終わったらすぐお祓いしたいと思います。多分その後すぐあれですよね、トホホが必殺来るんでしょう、きっと。やっぱりナイス、です。ピン刺しときます。ほほほ、厄介です。本当は連戦で取りたいんですけど、あれなんですよね、携帯の容量の関係で途中で切れてしまうかもしれないんで、そうするとちょっとレオママさんに申し訳ないんで、ちょっと一戦ごとに切らしてもらってます。トホホの方、このシドロモドロが結構いい仕事するんですよね。徐々にこのあれです、陣形を崩してってくれるっていう。もう一人いるんですね。どのタイミングでクローにお祓いしたいんですけど、なかなか怖くてできません。さて、来るか。OK。ここでちょっとお祓いします。すごいですね、必ず2体アタッカーなんですね。あと1匹。あ、徐々に削っていけるかと思います。構わん。ここで打ちます。もう一回避けるかな。多分もう一回マスク止めなんだけど、ここで打っていきます。ヒットすぐデバイスが来る。
おーおーおー、めっちゃ動いてる。ごめんなさい、動いてしまった、すいません。ずれて、はい、2戦目どうもまさん、ありがとうございました。すいません、ちょっと画面動いてしまって申し訳ない、本気にちょっと必死になりすぎました、すいません。はい、じゃあ2戦目は以上になります。ご視聴ありがとうございました。あともう1戦やっていきたいと思います。